ロシア軍の前線司令官が大本営に嘘の勝利報告を行うことにより、ロシア国内の戦争賛成派の軍事ブロガーらが激怒する事態になっています。また、ロシアと中国との間における貿易関係でも、2037年まで供給契約があったロシア産電力について、中国側が今年に入ってからの購入を一切止めてしまったという事態が発生しています。皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、ウクライナ情勢。ロシア軍によるウクライナ侵略は2022年以来未だに続いています。国力10倍の相手に対してウクライナは頑強に抵抗しており、前線においては多くのロシア兵の死傷者を生み出し続け、ロシア軍による決定的な打撃を決して許さないという体制を取り続けています。今回はウクライナ情勢最新情報について徹底解説していきます。前半ではまずは現地から入っている戦闘映像の紹介。その後冒頭で述べたロシア軍の現地司令官の嘘の勝利報告とその影響。最後に中国とロシア間における電力契約についての話をしていきます。世界情勢をトランプ大統領が揺るがしても、そして日本国内における政治的な話題も次々と出ている中においても、ロシア軍によるウクライナ戦争はずっと続いています。その間、ウクライナ軍による抵抗戦は継続されています。現地から入ってくる映像では、攻撃してくるロシア軍に対してこれをいかにして迎え撃ったかという映像が次々と投稿されています。この映像は前線近くにやってきたロシア軍の多連装ロケットランチャーに対するドローン攻撃が成功し、大爆発が発生しているところです。続いては、今やロシア軍の戦車のよくある光景となった鉄板などで覆った対ドローン用防御を固めた戦車です。ただし、いくらかの攻撃を耐えることができても、決して無敵というわけではありません。この映像でも、ロシア軍の戦車、しっかりと鉄板などで固めたものについても破壊に成功し、炎上している様子が映っています。続いては、雪の降りしきる戦場。こちらはロシア軍の装甲車両に対するドローンの攻撃。ウクライナ軍のドローンは、対戦車弾頭を搭載するだけではなく、爆薬の搭載量についても徐々に向上しており、破壊力が増しています。こちらの地図は戦争研究所の発表しているもので、赤く塗られている部分がロシア軍の占領している地域、水色の部分が一度ロシア軍に占領されたものの、その後ウクライナ軍が反撃し取り返したところ、東部戦線クピャンスクが現地司令官の偽の勝利報告によってひどいことになっています。戦況地図をクローズアップしたところがこちら。クピャンスクと、ちょっと文字は小さいのですが、この画面いっぱいがクピャンスク市街だと思ってください。一時期ロシア軍はこのクピャンスク全域を占領し、もはやウクライナ軍は撃退したと発表しました。しかしウクライナ軍の反撃にあってクピャンスクは現在もなお健在です。しかし現地司令官は一度勝利報告を行った手前、それを覆すことができていません。市内に取り残されたロシア兵は散り散りとなり、小さい部隊が囲まれて、そして殲滅される、もしくは捕虜となるといった光景が続いています。これは現地から届いた映像です。街そのものは残念ながら破壊し尽くされてしまっていますが、街に潜入したロシア兵を一人一人確認しながら排除していくことが、街を完全に取り戻すことには必要です。そしてこのように取り残された兵士たちがいる理由というのも、この現地司令官の嘘が原因となっています。というのも、もはや勝利して占領したんだ。ロシア軍の占領地域だというふうに報告したがために、味方の増援を大規模に送ることができなくなっているのです。新しい占領地を目指して攻撃する際には部隊を動員することができても、もう占領した町に対して大規模な軍事行動が許可されないというわけです。これによって何が現地で起こっているかといえば、現地にロシアの国防大臣が視察にやってきました。その際にも現地司令官は、いや、クピャンスクはすでに制圧していますよと、偽の報告を行ったそうです。しかしこれは、上層部の意見を取り入れたものなんだそうです。というのも、ゲラシモフ参謀総長が、そうやってプーチン大統領に説明していることから、今更現地司令官のレベルで、いやいや、現場はそうではありませんよということができなかったというのです。自分たちが勝利して占領したという報告が覆されたこと、それ自体をもう何としてとも認めたくないのかもしれません。そのために犠牲となった部隊も発生しています。これはロシア側の軍事ブロガーが報告している事例なのですが、
クピャンスクを占領したんだというのを証拠映像として残すために、決死隊を送り込み、ドローンを飛ばして街の主要な建物に置いて、ロシアの国旗を掲げるといったパフォーマンスを撮影したそうです。ところがその後、ウクライナ軍によって退路を断たれたその部隊は、味方の増援もなく、そのまま取り囲まれて全滅したとのことです。これはウクライナ側が発表しているものではなく、ロシア側の軍事ブロガーが報告しているというのが、この話のミソです。本来であれば、侵略賛成派であるロシアの軍事ブロガーらが、そうした現地司令官や現地の愚かな作戦行動について批判しているのです。なお、現在でもクピャンスクに対しては、川を挟んでロシア軍陣地がありますから、クピャンスクに対する攻撃は行われています。しかしその攻撃について言っても、現地司令官はすでに占領したと報告した以上、大規模な攻勢作戦を新たに想起することができず、回りくどい形で部隊を運用するといった、奇妙なことが起こっているそうです。周辺地域に対する村に対する攻撃を行うからという名目で部隊を運用し、でも実際はクピャンスクを攻撃するという、無茶苦茶なことをやっているわけです。ごまかしながらの部隊運用ですから、後方の砲撃部隊との連携も十分取れないままに、無茶な攻撃を繰り返して、クピャンスクにロシア兵の死傷者が続出しているとのことです。さて、そんなロシア軍なのですが、無茶苦茶なことをやっているなという面で、ちょっと新しい映像が入ってきています。これは、ドローンにネズミを大量にくくりつけているところです。これはロシア軍が行っている、いわゆる病気を広げるための古代からの戦術を応用したものです。現代においてもこのようなことをするというのも、かなりやり口が汚いなと思うのですが、もっとひどいなと思える事例もあります。例えばこちらの映像は、ロシア軍が雇った黒人に対する仕打ちです。体に対戦車地雷を巻きつけて、さあお前これから突撃してこいと命令し、それに反抗するのであれば、特戦隊に引き渡すぞというような話をしたんだそうです。ロシア軍による兵士調達というのは、各国において行われています。特に金銭的に困っている人たちは世界中を探せばたくさんいますから、それらの人たちに対して甘い話、お金で釣ってロシアに連れてきて、あとは前線で使い潰すというような非道な作戦が現在でも行われています。ある程度の国力があったり、ロシアとの国家関係が整っている場合においては、そうした行為をやめるようにと注意が入ることもあります。例えばインドにおいては、そうした形で兵士として連れ出されていった人たちが大使館を通じて正式に政府としてインド人を戦場へと送り込むのはやめてくれというような話があったという話もあります。しかしアフリカ大陸においては、そうしたロシアとの関係上において強く物申すことができない国も多く、またそもそもそうした海外に出て行った、もしくは連れて行かれた、もしくは騙されて兵士になった人たちを保護するという外交能力がない国もたくさんあります。このようにして前線で使い潰される人たちというのは、基本的には高い給料で、本当は前線に行かないでもいいと聞いていたのに、いざやってきたらあっという間に前線送りにされてしまうというのが続出しているんだそうです。命を失えば、それまでの契約もなかったかのように、ロシアは何にも知りません。そんな人は我が国は入国していませんといった形で、完全に話をなかったことにするのだそうです。ちなみにこうした非道な作戦については、ロシアの軍事ブロガーらは何にも批判していません。彼らにしてみると、ロシア兵が一人でも死傷しないで済むんだったら、他の国から連れてきた連中をもっともっと前線に送り込めという具合にして、これらの作戦を奨励しています。このあたりが彼らがいかに言いたい放題なのかを表しているエピソードだとも言えます。さて、次には中国との関係です。ロシアにとってみれば、外に売るものを売って、とにかくお金を調達するというのが今は非常に重要です。2022年以降、ロシアにおける軍事予算は非常に高い水準が続いています。国家予算の3割、4割といったような状態に張り付いている状態で、それまでずっと長い間、資源を輸出して積み上げてきたお金を吐き出し続けてきています。ロシアの国民福祉基金は何十兆円というレベルでお金を積み立てて、このような戦争で資金源になってきました。しかし、すぐに換金できるようなものについてはどんどんと吐き出しているところで、現金はすでに使い切り、人民元を吐き出し、次に売りに出そうとしているのがゴールド、金です。
各国における戦争状態やもしくは紛争の危機といったものが高まると、金は最後の安全資産として多くの国々で購入がされるようになりました。そうした意味では今、金は史上最高値水準にあるわけですが、ロシアとしてはこのゴールドを吐き出し始めたのです。こうした背景には、輸出していた石油や天然ガスの販売価格がどんどんと頭打ちとなり、主要な購入国においてもロシア産を減らしているという事情もあります。インドは圧力を受けて購入量を減らしました。また中国も国内経済の問題もあって、どんどんと海外からエネルギー源を大量に買うというような状態でもありません。そのような時に、今ロシアが中国に売っていた電力を中国側が買わなくなったというのがニュースになっています。2037年までの長期契約でロシア側の余った電気をどんどんと中国に買ってもらうという契約となっていました。ところが、ロシア国内における電力設備網に対する投資額が足りなかったがために、施設の老朽化が進み、メンテナンス費などが上昇、また、ロシア国内における人件費の高騰もあり、電気代そのものがどんどんと値上がりしていってしまいました。そのため、従来だと余った電気を中国にどんどんと売っても、中国側としても、安い電気だったら、買ってもいいかなというような状態だったのですが、中国とロシアにおける電気代の価格、これが逆転が起こってしまったそうなのです。本来であれば、石油、天然ガス、ウラン、電力のエネルギー源すべてを自国で賄えるはずのロシアにおいて、電気代がどんどんと上がり、そして中国から見て、もう高い電気だったらいらないよと、購入お断りになってしまったのです。このあたり、ロシア国内におけるちぐはぐな経済といったものを象徴づけるような出来事だと言えるでしょう。ロシア国内における発電所は、たとえ国土から燃料源が取れたとしても、設備そのものが錆びついてしまい更新ができず、メンテナンス費用が非常に高くつき、人件費も高騰し、そして人を雇いたくてもどんどんと男手は軍へと取られていくという状況が慢性化しています。戦場では嘘の勝利報告が提出され、それをプーチン大統領の耳に入れてしまったがために、もはやウクライナ軍に取り戻されてしまいましたなんてことは言えない。そうしたかなり経ったロシア軍の姿というものが見えます。また、エネルギー資源が大量に出る国にもかかわらず、国内への投資をおろそかにしたがために、今まさに国内のインフラ施設が錆びつき、それが元で効率極まりない電力事情に陥っています。そうしたこともあって中国から突き放されてしまうといった事態も起こっているわけですから、2026年におけるロシアも徐々にその内側において足元がぐらついているのです。皆さんはこのロシア軍の惨状とロシアという国家そのものの凋落をどのように思われるでしょうか。ぜひともコメントしていってください。というわけで今回の動画はここまで。この動画が参考になったな、もしくは情報の更新に役立ったなと思われる方は、ぜひとも高評価ボタンのクリックをしていってください。そして私の動画制作を応援してくれる方はメンバーシップに加盟してくれると嬉しいです。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。